皆さんおはようございます。マーティン、ダーノミヤクーボイ、永久巨人ファンのミューアテクです。巨人の現役時代、巨人と近鉄でプレーした、高大沙夫さんご存知かな？高大沙夫さんは確かに巨人では、怪我があって出られるけれども、1989年特にすごかった。日本シリーズ、本当に日本シリーズに強い男として本当に活躍。1990年代も、2桁勝利を挙げて、本当すごいピッチャー。この活躍が本当にすごいです。まあ、ストレート変化球多種多様で本当にすごいピッチャーです。その後は近鉄でトレードし、リリーフベースで行って、2001年、手前打線優勝した年にも活躍し、それで引退、優勝しての最高の引退だそうです。その後は巨人のコーチを経て、近鉄と巨人とコーチ、それから阪神のコーチを務めたそうでございます、投手コーチ。本当に底力はすごいですね。そして、なんと学生の監督を務めたそうでございます。就任会見して、はい、今年です。本当に高大沙夫さんはすごいピッチャーでございまして、完投数、完封数、本当にすごいです。以上です。バイバーイ。